방금 본 영상은 저희가 이제 마약 치유 뮤지컬, 매년 실시하는 마약 치유 뮤지컬 중에 몇 장면을 자른 겁니다. さっき見た動画は、うちの施設で毎年、麻薬の依存症の癒す、そういうテーマで作っているミュージカルなんです。 뮤지컬 한 3편 정도를 섞어 놓은 겁니다. ミュージカルを3つを、ちょっと、一緒にして今編集した動画なんです。 한 개 뮤지컬마다 한 1시간 반 가량의 내용입니다. 一つのミュージカルには、プレイ時間が1時間半ぐらいなんです。 대공연장에서 한 1000명의 관객을 대상으로 뮤지컬을 하는 겁니다. 大きな劇場で、公演をしているミュージカルなんですね。 저런 작품이 한 10개 정도 있습니다. そういうようなミュージカルが、10個ぐらい、持っています。 영상 작업이 되어 있는 게 한 5개 정도. 動画が編集されている、視聴できる、そういうミュージカルは5つぐらいあります。 혹시 여기 치료 재활하시면서 그런 문화 콘텐츠가 필요하다면은 저희가 보내드릴 수도 있습니다. この岡山大学で、その文化のコンテンツが必要なら、うちの施設から、提供することもできます。 회복자들이 같이 보시면 좋은 내용입니다. 回復している方々と共に視聴すると有益になると思います。 대신 필요하다 하시면은 저희가 이제 일본어 자막을 넣어서 보내드려야 돼요. 必要だと、思われるなら、私たちが全て日本語字幕をつけて提供したいと思います。 오늘 특별히 이런 자리와 저희 치료 재활을 소개할 수 있는 시간을 주신 대표님께 참 감사드립니다. まず、このような集まり、また、私の、施設で、やっているリハビリとか、そういうプログラムを紹介をすることを、許してくださった対応に、まず、感謝の心を伝えたいと思います。 이런 자리, 이런 시간을 내주신다는 것이 굉장히 어렵고 특별한 걸 알기 때문에 진심으로 감사를 드립니다. 私も代表なので、こういう時間を許して、提供するということは簡単ではないということを分かっているから、感謝の心を、先に伝えたいと思います。 진심으로, 오카야마 다르크와 협력하고 싶은 마음이 많습니다. 心から、岡山大学と私、がちょっと協力して、共にリハビリ、回復にちょっと良い関係になればいいと私は思います。 같은 아픔을 가지고 있고 또 同じ痛みも持っているし、 같은 목표를 향해 달려가고 있는 사람들이기 때문에 그렇습니다. 同じ目標を目指して共に走っていることだからです。 먼저 제가 한 달에 한 번씩 오카야마를 들어오는데요. まず私が月1回岡山に来ています。 왜 한국 사람이 오카야마에 매달 들어오는가? なぜ韓国人が日本岡山になんで月1回来てるのか。 궁금해하실 분들이 많을 것 같습니다. それが気になる方もいると思います。 거대한 목적은 아니고요. 大きな目標のためのことではないんです。 또 욕심과 야망이 있는 것은 아니고요. 欲とか私のなんか願いがあるからではありません。 그냥 이끌리는 대로 왔습니다. 心が動いているまま、ここに導かれていることなんです。 왜냐하면 지금도 중독 가운데 고통 가운데 있는 사람이 많고 今も依存症によって苦しめられている方々が多いし、 또 그들은 간절히 회복을 원하고 彼らは心からその回復を願っているし、 그러다가 정先生 만나지고 そういう働きを私がしながら정牧師に会いました。 정先生와 관련된 한인들 중에 도움이 필요한 사람들을 알게 되고 정先生と共にしている方々の中で依存症の方もいるので助けになれることも分かったし、 또 주변에 일본인들 중에 중독 문제로 어려워하는 사람들을 만나게 되고 その周りにもその依存症のことで苦しんでいる方々に出会うこともあったし、 그러다 보니 자연스럽게 또 도와주러 한 번씩 오게 되고 そういうこときっかけで岡山に来て정さんに会ってそういう働きもしてたことなんです。 그들은 자연스럽게 좀 더 지속적으로 도움을 받길 원하고 彼らはちょっと持続的に신상の働きを願っていることなんですね。 그러니 뭐 계산이나 목적 없이 자연스럽게 만나서 도움 주고
치유하는 일들이 시작되고 있었습니다. だから、お金を願っていることではなくて、それなしで、計算もせず、お互いにちょっとリハビリとか回復に助けになる、そういう関係で今までやってきたのです。 저는 원래부터 한국에서 다르크를 알고 있었기 때문에 私はもともと韓国でもダルクという働きをよくしていました。 매달 오는 중에 다르크를 방문하고 싶었고 毎月岡山に来た時に岡山のダルクということがあるんじゃないのかと思って訪問したかったのです。 오늘로서 4번째 방문을 했습니다. 今回4回目なんですね。 그러던 중에 대표님도 만나게 되고 その中で代表にもあったし、 여기 회복자분들도 そ 만나게 の 됐어요. 回復を受けている方々にもあったし、 저는 좋은 동지를 얻게 됐다는 게 저는 큰 수확입니다. 私は同じ道を歩んでいるパートナー、その友達に会った気がします。 남들은 잘 모르는데 저희들끼리는 통하는 게 있을 거라 一 생각합니다. 般の人々、他の人々は知らないことだけど、我々の中ではなんか通じるところがあります。 그래서 오카야마에 의존증을 치유할 수 있는 모임, 학교를 좀 시작했으면 하는 마음이 있었습니다. 実は私の心の中未来のことなんですけれども、岡山で依存症の方々を癒す、そういう施設、学校が建てられたらいいなという希望は持っていたのです。 건물을 만들고 建物が建てられたら、 예산을 받는 予算をどこから支援を受ける、 그런 학교를 말하는 게 そ 아니고 ういう学校を話ではないんです。 지역에 사는 사람들이 この地域に住んでいる方々が、 나의 의존증 문제를 설명을 들을 수 있는 모임이 있었으면 좋겠다. 私の依存症に関して説明を聞くことができる、そのところがあればいい。 또 이 중독 문제의 원인을 알 수 있는 시간이 있었으면 と 좋겠다. 依存症のその原因を学ぶ、聞く、そういう機会があればいいと。 그리고 치유받고 도움받는 모임이 있었으면 좋겠다. で、その癒されて、その助けをちょっともらう、助けを受ける、そういう集まりがあればいいなとは思っていたのです。 그게 의존증 치유 학교였습니다. それが依存症の癒しの学校だったのです。 다행히 정先生께서 본인의 사무실을 오픈해 주셨고 ラッキーなことは、いいことは、チョンさんが自分の事務所をオープンしてくれたのです。 지금은 작지만 매달 한 번씩 모임을 하고 있습니다. 今は小さい集まりなんですけれども、毎月1回はその、集いをしています。 중독 의존증 학교, 依存症予防学校、 중독 의존증 치유 학교. 依存症予防癒し学校。 예산 없습니다. 予算はありません。 회비도 없습니다. 会費もありません。 한 달에 한 번씩 자신의 의존증을 좀 고치고 치유받는 사람 아무나 와서 듣고 가는 겁니다. 月1回依存症のその原因とか、依存症の癒すその方法とか、その道とかを聞いて、ただ、共にする、そういう学校なんです。 그러던 중 거기에 참여하는 한 명이 현장에서 자신의 현장에서 모임을 시작하기를 원했어요. その、メンバーの中で一人の人が自分が働いている場所でそういう集いをすればどうですかということがありました。 자신의 가게 영업장에서 自分が働いている営業するその場所で 현장 의존증 치유 학교를 어제 하고 왔습니다. 現場依存症癒し学校を昨日もやりました。 자신의 가게거든요. 自分の店ですね。 우리 모임을 하고 나서는 장사를 시작합니다. この私たちのその集いをした後には営業が始まります。 장사를 시작하기 전에 의존증 치유 학교를 모임을 하고 시작을 했어요. 仕事をする前にはその依存症予防学校をしてその働き始めました。 왜냐하면 그 사장님이 의존자거든요. なぜならそのオーナーが社長がその依存症の方だからです。 가게는 운영하는데 의존증으로 본인만 아는 아픔이 있거든요. 店は運営をしてるんですけれども、自分だけが苦しんでその依存症の症状を持っているからです。 그런 사장님은 이런 시설에 입소할 수 없거든요. そういう方であれば、岡山ダルクのような施設には入ることはちょっと難しいですね。 왜냐하면 장사해야 먹고 사는데. 商売をしないといけないので。 그렇지만 자기 의존증 때문에 힘들거든요. しかし自分が依存症だから苦しんでいることなんですね。 그래서 현장에서
그 사장님 가게에서 의존증 학교 모임을 あ 시작합니다. なので、その、方の、ちょっと、仕事の、その店で、その依存症の学校をしたことなんです。 한국에서 저는 그렇게 하고 있거든요. 韓国で私はこのように働きをしています。 그래서 큰 시설이 필요한 것이 아니고 だから私にとっては、大きな施設が必要ではなくて、 중독 문제의 아픔을 아는 사람이 依存症の苦しみを知っている者が、 그 원인을 알게 되고 原因を分かって、 그 치료 재활의 과정 속에 있다가 その癒しとそのリハビリのプロセスの中にいて、 이제 또 다른 중독자를 도와주는 이제これからは回復して他の人々を助けてあげることに 이 なる。 일들이 자기 현장에서 こういう働きが自分がいる場所で、 자기 지역에서 自分がいるその地域で、 지속적으로 일어나게 하는 持続的にその働きが起きるようにすることが私の働きなんです。 물론 치유가 필요한 사람들이 시설에 입소해서 집중적으로 재활하는 부분들은 반드시 필요합니다. もちろん私も、その集中をして、そのリバイバルが必要な方々には、その施設に、私の施設に入って集中をして、そのプログラムで参加をしています。 근데 현장이 중독화되어 가는 속도는 훨씬 빠릅니다. しかし、現場が、その依存症、中毒化されるそのスピードは速いです。 그래서 진짜 치유되어진 사람이 사명을 가지고 현장의 중독자를 치유해가는 모임들이 확산이 돼야 될 필요가 있습니다. だから、回復されている方々が、実は現場にいて、現場にいる、その、依存症の方々を助けてあげる。そういう働きが必要だと私は思います。 그런 가운데 다르크를 만나게 됐고, その働きしている間、岡山ダルクに出会いました。 저는 중독 문제는 세계 문제라고 생각하거든요. 私は依存症の問題は世界の問題だと思います。 언어가 틀려도 言葉は違うけど、 매니아들끼리는 통합니다. マニア同士では通じるところがありますね。 표정만 봐도 통하고요. 表情を見ても通じます。 액션만 봐도 통합니다. そのジェスチャーを見ても通じます。 왜냐하면 세계 문제이기 때문에. なぜならこれは世界の問題だからです。 그렇다면 세계는 교류해야 되거든요. だとしたら世界は交流をする必要がありますね。 일본의 회복자, 日本にいらっしゃる回復者、 한국의 회복자, 韓国にいる回復者、 미국의 회복자. アメリカにいる回復者。 서로가 이 중독 문제에 대한 원인을 찾고 お互いに共にして、その依存症の原因とかを見つけ出し、 치유돼 가는 것은 癒されていくことは、 지금 세계가 원하는 것입니다. これは全世界が願っていることなんですね。 그래서 저희 그룹 홈에는 なので、私が持っているLINE グループには、 한국에서 회복자, 韓国にいる、韓国から施設に入っている回復者、 북한에서 회복자, 北朝鮮から来て回復しているもの、 필리핀, 미국, フィリピンとかアメリカとか、 스페인, スペイン、 이렇게 다민족 회복자들이 모여 있습니다. 多民族から来ている回復者が集まっています。 그리고 사회 지위 높고 낮음을 막론하고 전 영역으로 확대되어 있습니다. だからまた社会にも高い地位にいるのか、そうではない人なのか、それぞれの現場にちょっと広まっていることなんです。 그래서 한국 최고 대학 나왔지만 중독자, 韓国の最高のレベルの大学卒業したんですけれども、依存症のもの。 그 다음에 좀 무너진 회복자 다 같이 있습니다. 生活が崩れている依存症の方、その人が一緒に共同生活をしています。 특별 집단만의 문제는 아니거든요. 特別な集団の問題だけではないからです。 그래서 저는 충분히 우리 다르크와도 서로 협력하고 교류할 부분이 있다고 생각합니다. なので、私も岡山ダルクと、交流をする、そういう交流ができるポイントがあると思います。 저기 오늘 뮤지컬 영상에 보셨듯이 さっきミュージカルの動画を見ましたね。 전문 배우가 반입니다. 専門俳優が半分です。 또 나머지 절반은 회복자입니다. 残りの半分は回復者です。 최고 멋진 사람 한 명 나왔을 겁니다. 動画を見ると、最高に賢いものが出たと思います。 그게 저입니다. それが私です。 저도 직접 출연했습니다. 私も出演したんですね。 3개월간 연습해가지고. 3ヶ月間練習しました。 거기 나오는 분들은 한국 조직폭력배 두목입니다.
そこに出ている人の中一人は韓国のヤクザの親分でした。 그 밑에 이제 후배들도 같이 참여했습니다. その下の、後輩たちも一緒に出ています。 저는 이 오카야마 다르크에서도 저런 작품이 하나 나오면 좋겠다 이런 생각을 했습니다. 私は岡山ダルクでもそういうコンテンツですね、ミュージカルとかの作品が出ていいんじゃないのかと思います。 우리 대표님이 주연으로 출연하시고 代表の方が一番メイン役をして、 저희는 뮤지컬 팀이 있거든요. 私たちにはミュージカルのチームがあります。 저 뮤지컬이 실제로 대공연장에서 저희가 티켓을 판매하는 유료 공연 そのミュージカルは、大きな劇場でチケットを販売をして、公演していることなんです。 저희는 순회 공연을 하고 있습니다. 巡回で、公演をしていますね。 처음부터 그렇게 한 건 아니고요. 最初からそうなったことではありません。 저희 대표님이 한 명의 마약 중독자를 데리고 살면서부터 이게 시작이 됐어요. 私の師匠、私の元の代表が、一人の、アディクトと共に生活をしながら働きを始めたのです。 그래서 여러 중독자들이 또 함께 살게 되고 そのきっかけによって、多くのアディクトの方々と共に生活することになりました。 중독자들이 모여 사니까 지역 사회에서 막 비난도 일어나고 アディクトの方々が共に生活しているから、周りに住んでいる人々がいろいろな、悪口とかもしたのです。 좀 외곽으로 건물을 매입해서 중독자들끼리 같이 살게 되고 なので、市街じゃなくて、その地域の外側ですね。そういう離れたところで、建物を買って共同生活をすることになりました。 그러다가 회복되어지는 사람들이 나오니까 その働きから回復される人が出たんですね。 그 실제 회복의 사례를 뮤지컬로 만든 거죠. なので、その施設で実際的に回復されている内容を基づいてシナリオを書き、そのミュージカルにしたんです。 그래서 뮤지컬을 통해 지역 사회와 일반인들에게 메시지를 전달하는 だ 거죠. からミュージカルを通して一般の社会に、また、アディクトの人々にメッセージを伝えていることなんですね。 그것의 파급력은 상당하더라고요. その力はとても大きかったのです。 그래서 제가 오늘 대표님이 저한테 시간을 주셔서 今日、代表が私に時間をくださったんですね。 진짜 우리는 어떻게 한 명의 의존자들을 치유해가는가에 대한 얘기들을 짧게라도 전달 드리고 싶습니다. 短くても、私たちが一人の人を、アディクトの方をどのように癒していくなのか、そういうことをちょっとだけでも説明をさせていただきたいと思います。 사실은 뭐 다 전달 드리려면은 시간이 부족하죠. 実は、最初から最後まで説明をしようとしたら長い時間が必要なんですね。 근데 지금처럼 저희를 환대해 주셨듯이 앞으로도 이 연합이 계속된다면은 차차 설명드릴 상황입니다. 今日まで、岡山大学が私たちをおもてなしでウェルカムしてくださったので、これからの関係が持続できると、ちょっと長く楽に説明する機会もあると思います。 근데 오늘은 시간이 부족하기 때문에 짧게 말씀드리도록 今日は時間の制限があるので短く説明させていただきます。 이 의존증이라는 것을 의존증이 뭡니까? 依存症ということは何でしょうか？ 이 의존 문제는 중독 문제는 사회적 병입니다. 依存の問題は社会の問題なんです。 아무리 선진국이라도 중독 문제가 심각해지면 국가가 건강할 수가 없습니다. 先進国だとしても、その依存症の問題が大きくなると国家が病気になっていることと全く同じなんですね。 사람들이 무너져 가는데요. 人間が崩れていくのに 그럼 일이 제대로 될 수가 仕 없어요. 事もちゃんとできないでしょ 사회적 비용도 많이 う。社 발생. 会的な費用もかかります。 또 이 의존증은 가정의 병입니다. この依存症は家庭の病気なんです。 한 명의 중독자가 있는 가정은 절대 행복하지 않습니다. 一人の依存症の方がいる家庭は決して幸せになることはできません。 자녀가 무너지고 고도모가- 남편이 무너지는 子供が崩れて自分の旦那さんが崩れているのに、 그 가정이 어떻게 괜찮을 수가 있겠습니까? その家庭が円満に生きれることは難しいんですね。 더 중요한 것은 もっと重要なことは、 중독은 개인의 병입니다. 依存症の問題は個人の病なんです。 한 사람 인생을 무너지게 만듭니다. 一人の人間の人生が崩れるようにしますね。
가정생활을 할 수 없게 만들고, 家庭生活も難しくなるし、 경제활동을 할 수 없게 만들고, 経済の活動も難しくなるし、 수명도 단축시키고, その、寿命も短くなってしまいますね。 결국은 교도소나 병원을 갈 수밖에 結 없거든요. 局は刑務所に入ったり、病院に入院されたりするしかないんです。 근데 이제 사회에서는 이 중독 문제를 이제 법적으로 보는 경향이 있죠. 社会ではその依存症の問題を法的に見る場合が多いですね。 처벌하고 処罰をして、 벌 주고 교육하고. 罰を与えて教育して。 그러나 사실 이 부분은 아픈 부분이거든요. しかし、こういうところは痛いところなんで、痛いところなんですね。 병이기 때문에 치료가 필요한 것입니다. 病気だから癒しが必要なんです。 아마 그 부분에서는 이 다르크도 100% 공감한다고 생각합니다. こういう面では岡山ダルクも 100% 共感すると思います。 그런 이 의존의 병을 고쳐보려고 이때까지 기존에 많은 노력이 있었죠. 今までもこの依存症のその症状を癒すために頑張って努力してきたんですね。 제일 대표적인 것이 약으로부터 격리시키는 겁니다. 一番簡単なことはその薬から隔離させることなんですね。 약을 할 수 없는 환경 속으로 밀어넣는 거죠. その薬が飲めないそのところに隔離をすることなんです。 교도소를 집어넣는다거나 刑務所に入れたり、 병원에 입원시킨다거나 病院に入院させたり、 이런 시설에 집어넣는 こんな施設にその入所させることなんですね。 분명하게 효과는 있습니다. 効果はあります。 왜냐하면 이 안에는 약이 없잖아요. この場所の中には薬がないからです。 교도소 안에도 약이 없거든요. 刑務所の中にも薬がないからです。 그러니 1년을 지낸다? だから1年その中にいると、 1년 동안 단약은 확실하게 하죠. 1年後は薬をやめることができますね。 몸에서도 약은 빠지죠. 体からもその薬の効果は出てしまいますね。 약을 주기적으로 하던 생활 습관은 개선이 됩니다. その規則的に薬を飲んだその生活は変わります。 그러나 약을 하고자 하는 그 열망과 생각과 마음은 사실은 바꿔주질 し 못하고 かし薬が欲しい、薬が欲しいという心とか、その熱いちょっと希望ですね。それを変えることができません。 그래서 괜찮아진 것처럼 보여서 밖으로 나가면 그 갈망이 다시 올라와서 원점으로 돌아오는 거죠. なので、そういう施設でそのリハビリを受けて、もうこれでいいなと思って外に出ると、その熱い希望ですね。薬を飲みたいというその心がそこから出てきて、もう過去の状態に戻ってしまいますね。 그러면 또 격리된 장소로 들어와야 되거든요. すると、もう一回、隔離されている、その場所に戻ってこないといけません。 그것도 큰 틀에서 보면은 의존증이거든요. それも実は大きな目で見ると、枠で見ると、それも依存症なんです。繰り返されることなんですね。 왜냐하면 약물에 격리되어 있는 동안 薬物によって、薬物から隔離されている間には、 그 속의 시스템을 어떻게 바꾸느냐에 초점을 맞춰야 된다는 말입니다. その人間の内側にある、その希望ですね。その立てられている、その希望が立てられている、その人間のシステムを変えないといけない。それが重要なポイントだと思っているからです。 중독이 재발하고 반복될 수밖에 없는 눈에 보이는 시스템도 있거든요. 依存症が再発されないように、それをプログラムでいろいろな働きをする、そういう方法もありますね。 만남이 있죠. 出会いもあります。 환경이 있죠. 環境もあります。 상황이 있죠. 状況もあります。 그거를 단절시키기 위해 격리된 장소로 갔는데 その状況から隔離させることが施設に入ることなんですね。 사실은 눈에 안 보이는 중독이 될 수밖에 없는 내면 시스템이 있거든요. しかし、目に見えないんですけれども、その依存症になるしかない、その目に見えない原因がありますね。 약이 생각나는 거거든요. その薬物が思い出します。 왜냐하면 약을 기억하고 있기 때문에. その薬物を覚えてるからです。 이 기억을 지울 수 없습니다. その記憶を消すことができません。 그 다음에 약을 해서 얻은 그 쾌감과 쾌락을 느끼고 있거든요. その薬物を飲んで、その結果として表されている体の楽しみとか快感とか、そういう喜びが体が覚えているからです。 그 느낌을 이제 지우지 못하는 겁니다. その感覚を消すことができないからです。 이게 내면 시스템이거든요. これが内面に立てられているシステムなんですね。 그리고 내 인생이 중독자가 되기를 원치 않는데 私の人生ってそのような依存症になりたくもないのに、
내 인생이 내게 아니거든. 私の人生が実は自分のものになってないからです。 강한 힘에 의해서 끌려가는 상태가 있다. なんか強い力によって流されていくその状態なんです。 그래서 저희는 한 명의 중독자를 만날 때 어떻게 도와주는가? なので、私の場合には、一人のアディクトの方に出会ったら、どのようにスタートするのかといえば、 사실은 메시지거든요. 実はメッセージなんです。 어떤 메시지냐가 중요한 거예요. どんなメッセージを伝えるのかが大事だと思います。 왜냐하면 겉으로 도와주는 건 한계가 있거든요. その肉体面、その外の面を変えることのために助けることは、その制限がありますね。 어떻게 내가 한 사람을 24시간 붙들고 바꿔줄 수 있겠어요? 私が、どんな方法を持って24時間共にしながら、この人を助けてあげることができるでしょうか。 만약에 그렇게 할 수 있다 하더라도 万が一それができるならば、 이 사람 속에서는 다른 시스템이 돌아가고 있는 この人の内側では他のシステムが動いているのに、 그래서 필요하지만 한계는 있습니다. しかし必要なんですけれども、その外側を助けるそのシステムには制限があります。 그래서 진짜 치유는 메시지가 이 사람 내면 속으로 들어가는 거거든요. 誠の癒しは、その本当のメッセージがこのアディクトの方の内側に入ることなんです。 메시지가 이 사람의 내면을 바꿔야 되는 겁니다. このメッセージがこのアディクトの方の内側に入って内面を変えることが大事だと思います。 내면 시스템의 변화가 겉으로 드러나는 결과가 외면 시스템의 변화입니다. 内面のシステムが変わった結果、その外から見える、その、外側の変化なんですね。 그래서 저희는 함께 그룹홈을 하고 생활을 같이 합니다. なので、私はグループのホームで、その生活を共にしています。 뭐 약을 끊게 하기 위한 생활 지침을 같이 하는 것도 맞는데요. 薬をやめることのために、方針を持って共にすることもいいんですけど、 메시지를 지속적으로 듣고 그 메시지가 내면의 시스템을 바꾸기 위하여 그룹홈을 같이 합니다. メッセージを持続に聞いて、そのメッセージが、内側の内面に入って、メッセージで内側のシステムが変わるように働きをしています。 그게 저희 핵심이거든요. それが私の核心のキーなんです。 그러면 어떤 메시지냐? どんなメッセージなのか。 첫 번째입니다. 一つ目は、 사람들은 중독자를 특별하게 보고 있어요. 人々はアディクトの方々は特別な存在だと思っています。 이상한 사람, おかしいもの、 나쁜 사람, 悪いもの、 미친 사람 もう、気違いのもの。 이렇게 보고 있는 것이 현실 아닙니까? このように見ていることは現実じゃないですか。 그러니 우리와 함께 할 수 없는 사람, なので、私たちと共にすることはできないもの。 격리돼야 되는 사람, 隔離させなければならないもの。 이런 존재로 보고 있거든요. こういう存在として見ています。 그래서 저희는 첫 번째 메시지입니다. だから私の一つ目のメッセージは、 모든 사람이 중독자다. すべての人々が依存症のものだ。 모든 사람이 의존자다. すべての人々が人は何かに依存しているものだ。 그래서 중독을 바르게 이해하려면 だからその依存という言葉を正しく理解するためには、 이 의존증을 바르게 이해하려면 その依存症を正しく理解するためには、 인간에 대한 이해가 필요합니다. 人間に対する理解が必要なんだ。 동물 중에 중독되는 거는 인간밖에 없거든요. 動物、生き物の中で中毒されてしまうものは人間のみです。 그 인간에 대한 이해가 바르게 되면은 人間に対する理解が正しくなると、 모든 인간은 중독자라는 말이 부딪히게 됩니다. すべての人間は依存症の人だということが心にぶつかるようになります。 인간의 인간됨이 뭡니까? 人間が人間になるということはどういう意味ですか？ 인격이라 그러죠. 人格と言いますね。 개, 돼지와 다른 인간만의 특별한 게 뭡니까? 犬と豚とかその動物とは違う人間のみのことは何ですか？ 그게 중독과 관련돼 있습니다. それが依存と関係あるものなんです。 사람은 중독을 물질을 몸에 넣는 걸로만 알고 있어요. 人間はちょっとなんか物ですね、薬物とかを体に入れてこそ依存されると思っています。 그게 중독 문제를 얕게 보는 것입니다. それは依存の問題を薄く見ていることなんです。 그 물질을 넣고 싶다고 생각하는 그 생각과 마음이 있거든요. その薬物を体に入れたいということを願っている考えと心があります。 그럼 왜 개나 돼지는 마약을 찌르지 않습니까? なので、なぜ犬とか、豚とか、そういう動物はなぜ薬物をしないんですか？ 마약을 해야겠다는 생각과 마음을 안 먹는 거죠. その、薬物を体に入れようとする考えとか心がないからです。 근데 개나 돼지는
먹는 걸로만 만족을 합니다. 犬と豚とかそういう生き物は食べること以外には考えません。 인간은 삼시세끼 먹는 걸로 만족이 안 되거든요. 人間が3食で満足できませんね。 뭔가를 원하고 있어요. 何かを願っています。 뭔가 그게 없으면 안 행복하다고 생각해요. 何かが私になければ幸せではないと思っているからです。 왜냐하면 행복하고 싶은데 행복하지 않는 자기 자신을 찾았거든요. 幸せになりたいのに幸せではない自分を見つけています。 바로 몸, 정신, 영혼. すなわち体、精神、魂。 이게 인간의 특별한 부분입니다. これが人間の特徴なんですね。 개, 돼지와 다른. 他の動物とは違うところなんです。 인간은 영적인 존재거든요. 人間は霊的な存在です。 제가 종교적인 얘기를 하고자 하는 거 아닙니다. 私が今宗教の話をしていることではありません。 저는 여러분이 기독교든지 천주교든지 불교든지 아무 관심이 없습니다. 私は皆さんがカトリックか仏教か何なのかそういうちは興味がないんです。 왜냐하면 종교는 중요한 것이 아니기 때문입니다. 実は宗教は重要なことではないからです。 그러나 인간은 영적인 존재입니다. しかし人間は霊的な存在です。 특별히 약물 의존자들은, 마약 의존자들은 이 말을 빨리 이해합니다. 特に薬物依存症の方々はこの話をすぐ理解できます。 처음엔 좋아서 찔렀거든요. 最初はこれは好きだからその薬物を飲んだんですね。 이제는 빼면서 괴롭습니다. しかしそれをやめようとしたら苦しんでいます。 그런데 또 집어였습니다. しかしもう一回やります。 이게 내가 시작한 것 같은데 내가 시작한 게 아닙니다. しかし私が始めたんですけれども私が始めたことではないとわかります。 원래는 찔러서 쾌락을 위해 찔렀는데 私は快楽のために自分がやったのに 나중 되면 공포가 다가옵니다. もう後には恐怖感が怖がる何か気持ちが出てくるし 누군가가 나를 쫓아옵니다. 誰かが私を攻撃しについてくる感じがするし FBI에서 날 쫓아옵니다. FBI から私を対応しに来る感じがするし 귀신이 내 방문을 두드립니다. 悪霊が私のドアの門をノックをするし 나를 죽이려고 막 쫓아옵니다. 私の殺そうと誰かがついてくるし 그래서 도망 다닙니다. だから逃げている生活をしますね。 옥상으로 도망갑니다. 屋上のところにも逃げていくんですけれど 끝까지 も 따라옵니다. 最後までついてくるんですね。 그래서 너무 무서워서 뛰어내려 버립니다. 怖くてそのジャンプをして自殺の指導をします。 여러분들의 다 경험 아닙니까? 皆さんの経験じゃないですか？ 제가 같이 사는 사람들에게 일어나는 일이거든요. 私が共に生活しているアディクトの方々の生活の中で起きているこの話なんです。 늘 일상이거든요. これは日常の生活で見ていることなんです。 여기에서 나타난 그 존재는 누굽니까? ここから表されている存在は誰でしょ 왜 우리는 맨정신으로는 안 보이다가 마약을 하면 그게 보입니까? う？なぜその麻薬ですね、その薬物をしてない時には見えないものが薬物をしてしまうと何かが見えてくるんですか？ 개, 돼지가 보지 못하는 다른 영역이 있거든요. 動物が見えない他の世界がありますね。 그게 영적인 부분입니다. それが霊的な部分なんです。 우리의 영혼의 자리에 누군가가 우리를 사로잡고 있는 거예요. 私の魂の座に誰かが座っていることなんです。 그래서 한국에서는 이 약물을 마약이라 그럽니다. 韓国ではその薬物を麻薬と言います。 한자죠. 患者でしょ？ 대마 마자의 약물 약. 麻は植物の麻ですね。その薬の薬です。 저는 그렇게 이해하지 않거든요. しかし私はそのように理解していません。 마귀 마자의 약물 약자거든요. 悪魔の麻だ。悪魔の薬だと私は理解しています。 전 그렇게 설명해줘요. 私はそのように説明しています。 마귀의 약. 悪魔の薬だ。 그 쾌락을 위해 찌른 줄 알았는데 영적인 사실을 보게 만들어버리거든요. もう快楽のために薬物を飲んだのに、実は目に見えないことが見えてきます。 이 메시지를 해주는 사람들이 잘 없습니다. 実はこのようなメッセージを伝えるものは、多くはないんですね。 마약을 해서 특별한 영적 존재를 체험하는 것이 아니고 その麻薬したので、特別な霊的な体験をすることではなくて、 사실은 원래 존재했거든요. 実は本来の存在なんですね。 원래 우리 인생을 잡고 있거든요. 本来私の人生をちょっと掌握していますね。 원래 한 가정과 가문을 잡고 있었어요. 本来その家庭も家門もそのように掴んでいることなんです。 한 국가를 장악하고 있다. 一つの国家を掌握してるし、 이 세상을 장악하고 있다. この世の中を掌握してるし、 그게 뭐냐?
それが何なのか。 눈에 안 보이는데 이 세상을 지배하고 있는 실제적 존재가 있어요. 目に見えないんですけれども、この世の中を全部掌握している実際的な存在なんです。 저는 그걸 마귀라고 보고 있습니다. それを私は悪魔だと思います。 이 실제적인 존재가 있는데 このような実際的な存在がいるのに、 눈에 안 보이고 目に見えないし、 학교에서 가르쳐 주지 学 않으니까 校でも学ぶこともできないし、 사람들은 모르고 있는데 人々は知らないけど、 실제 한 사람을 잡고 있다니까요. 実際的に一人の人間をそのように掴んでいることなんです。 왜냐? なぜなら、 잡을 수밖에 없는 게 우리 인간에겐 있거든요. 掴むしかない理由が人間にはあります。 그게 우리의 영입니다. それが人間が持っている魂です。 그 부분을 마귀가 잡고 있는 거예요. その魂をその悪魔が掌握していることなんです。 여러분들도 NA 모임 하시잖아요. 皆さんも NA の集まりしてますね。 알 수 없는 강력한 힘에게 나에게 도움을 요청하잖아요. 目に見えなくて知らない、その強力な力強いものに私の自分の人生を委ねますね。 알 수 없는 힘에게 도움 요청하면 안 됩니다. 目に見えない、知らないものにもう助けを要請すればいけないんじゃないですか。 실제 존재고 이름도 있거든요. もう実際的な存在をしているものだし、名前もあります。 마귀라고도 하고 사탄이라고도 합니다. 悪魔と言われて、サタンと言われている存在なんです。 이게 눈에 안 보이게 내 영의 자리에 주인이 되어 있습니다. これが目に見えないんですけれども、人間の内側の主人の座に座っています。 그래서 인간은 홀로 서 있는 것 같지만 だから人間は一つ自ら立っているように見えるんですけど、 사실은 이 마귀라는 존재에게 잡혀서 의존되어 있는 겁니다. 実はその悪魔というその存在がその掌握されている状態なんです。 그래서 모든 사람은 중독자입니다. だから全ての人間は依存症の人なんです。 근데 입고 있는 옷이 어떤 사람은 마약이라는 옷을 입고 있고 しかし、ある人は、その依存症、全てが依存症なんですけれども、ある人は、その薬物依存という服を着てるし、 어떤 사람은 알코올이라는 옷을 입고 있고 ある人はアル中という服を着てるし、 어떤 사람은 교사라는 옷을 입고 있는 あ 거예요. る人は社会でも教師という服を着てるし、 입고 있는 옷은 다르기 때문에 着ている服装はちょっと違うんですけど、 서로가 서로를 다르게 보고 있지. 一人一人がちょっと自分自身が違う。この人は違うというふうに見てるんですけど、 근본적인 근원의 상태는 똑같다는 겁니다. 根本の人間の状態は同じです。 잡혀 있는 겁니다. それは囚われていることなんです 장악되어 ね。 있는 겁니다. 掌握されていることなんです。 노예가 되어 있는 겁니다. 奴隷の生活と全く同じです。 그렇기 때문에 안 행복합니다. だから幸せではありません。 그렇기 때문에 벗어나고 싶습니다. だからその状態から抜け出したいと思っている 그래서 のに、 돌파구를 찾고 싶습니다. 突破する方法を探し求めています。 그게 그 사람의 생각과 마음이 되는 겁니다. それが、その人の考えと心になりま 그 す。 표현이 갈망으로 올라오는 것입니다. その表現が熱い心に変わりますね 그 。 갈망은 끊임없이 대상을 찾습니다. その熱い願っている心は、対象を見つめます。 그 대상 중에 조금이라도 만족을 주면 중독이 되는 것입니다. その対象になれるものか人間か、そういうことが自分に少しだけの満足を与えると、それが異常になってしまいます。 그러나 근원적인 해방을 주지는 못하기 때문에 그 대상이 しかし、そのものが、その対象が根本的な解放を与えることがないので、 점점 더 그 대상과 그 물질에 의존해가는 의존성이 더 깊어지는 것입니다. なので、だんだんその薬物とかそのものとかに依存する深さが深くなってしまいます。 양이 많아지고 量が増えるし、 횟수가 더 많아지고 回数が増えるし、 주기가 더 짧아지는 것입니다. その周期が短くなります。 그럴수록 몸은 피폐해져 가고 それをやってしまうと体はよく悪くなってしまいますね。 갈망은 더 올라오는 것입니다. その内面から願っているその熱い希望とかは熱くなりますね。 그래서 더 깊은 중독으로 빠지는데 だからもっと深刻なその異常の状態になってしまい 이 ます。 근원적인 상태만 바뀌지 않는 겁니다. ですよ、根本の状態が変わってないからです。 잡힌 상태, その囚われている状態、 노예된 상태. 奴隷の状態、 누구에게요? 誰に 실체적인 영적 존재에게. もう実際的に存在している霊的な存在に。 이래서 모든 사람은 중독자입니다. だから全ての人々は依存症の人なんです。 근원적으로. 根本的に。 옷만 다르게 입고 있는 거. 服だけは違うんですね。 거기서 나오는 생각과 마음. そこから出てくる考えと心。 거기서 나오는 삶의 시스템. そこから出てくる生活のスタイル。 저희는 이 부분을 주목하고 있습니다. 私たちはこういう部分をポイントで注目しています。 그래서 저희 메시지는 심플합니다. だから私たちのメッセージはシンプルです。 마약 문제, その麻薬の問題、 물질 문제다. 物質の問題だ。
마약 중독시키는 그 물질. 麻薬で依存させる、その中毒させる物質の問題だ。 그러나 그게 다는 아니다. しかし、それが全部ではない。 마약 문제? 麻薬の問題、 정신병의 문제다. 精神の問題だ。 그러나 그건 다가 아니다. しかし、それが全部ではない。 마약 문제는 麻薬の問題は 영적 문제다. 霊的な問題だ。 저희 메시지입니다. 私のメッセージなんです。 마약 문제는 영적 문제다. 麻薬の問題は霊的な問題だ。 그래서 저희는 마약 다시 해도 이해합니다. なので、私たちは、その麻薬をもう一回やってしまっても理解します。 함께 있다가 마약하기도 합니다. 一緒に生活してたのに、もう麻薬をします。 그러나 그거는 드러난 문제입니다. しかし、それは外に表されている問題なんですね。 진짜 문제는 그 사람의 근원, 영적 문제거든요. その人の、実際的な問題は内側のその根本の問題です。 그래서 저희는 함께 살면서 치유의 순서가 있습니다. なので、私は共同生活をしながら癒せる段階があります。 단약, 薬をやめること、 그 다음에 정신을 바꾸는 훈련, 精神を変える訓練、 그런 것도 하지만 그거는 순서가 뒤입니다. それをやるんですけれども、それ順番が後なんです。 영적 치유부터 하는 것입니다. 霊的な癒しから、 영적 상태부터 바꾸는 것입니다. その霊的な状態から変える働きをします。 이 아이가 유괴범, 악당에게 유괴되어 있는데 この人が、この小さな子供が、その悪い人間今、掴められているのに、 그 유괴범이 좀 있으면 그 애를 죽일 건데 その犯罪者が、もうしばらくこの自分の子供を殺そうとしているのに、 그래서 공포스러운데 なのでその子供は怖がっていますね。 불안하고 두려운데 不安だし、嫌がる気持ちがあるし、 그래서 울고 있는데 そのために泣いているんですね。 유괴범이 울지 말라고 사탕을 줬어요. その犯罪者が悪いものが、泣くなと言いながら、飴を出しています。 그 애가 사탕을 먹어보니까 너무 맛있어. そのサタン、そのキャンディーを食べてみて、 너무 달콤해. これは美味しいね、美味しいね、言っています。 그래서 울지 않는단 말이에요. 美味しいから、その豆を食べて、もう泣くのをやめたんですね。 유괴범이 사탕 주니까 좋단 その 말이에요. 犯罪者がそのキャンディーを出したので、いいと思って泣くのをやめたのです。 엄마도 안 주는 사탕을. お母さんもくれないそのキャンディーを。 그래서 유괴범에게 사탕 하나 더 주세요. だからその犯罪者に、もう一個くださいと要請します。 너무 맛있어요. とても美味しいから。 그러면 그 애가 치유된 겁니까? すると、そのちっちゃい子供が今癒されていることですか？ 바뀐 건 하나도 없어요. 変わっていることは一つもないでしょ 여전히 유괴범한테 잡혀 う。 있거든요. もう今もその犯罪者に、掴められていることなんですね。 여전히 죽음 가운데 놓여 있거든요. 今、死の直前に、座っていることなんですね。 그에게는 사탕을 먹고 안 먹고가 중요한 게 아니에요. その子にはそのキャンディーを食べるかどうかが問題ではありません。 마음을 단단히 먹냐 안 먹냐의 문제가 아니라니까요. 心を強くするかどうかが問題ではありません。 유괴범에게서 빠져나와야 돼요. その犯罪者のところから解放されなければなりません。 자신의 생사와 운명을 쥐고 있는 존재에서 빠져나와야 된다. 自分の命、自分が死ぬこと、それを今掴んで、その主観しているものから出てこなければなりません。 그래야 진짜 나를 찾게 돼요. それこそ、誠の自分を見つけることができますね。 물고기는 물 안에 있도록 창조됐어요. 魚は水の中でいるように創造されてますね。 물고기가 물 떠나면 죽습니다. 魚が水を出てしまうと死にますね。 물고기가 물 떠나 있는데 魚が水から離れてるのに、 맛있는 거 주고 美味しいものを出して、 돈 줘도 お金を出して。 그 물고기의 죽음은 막을 수가 없습니다. しかし、その魚の死ということは止めることはできません。 물고기는 다른 게 필요한 게 아닙니다. 魚は他のことは必要ではないです。 물 안에 집어넣어줘야 되는 겁니다. 水の中に入れなければなりません。 인간은 人間は 영적 존재이기 때문에 霊的な存在だから。 이 영적인 존재에게 영적인 부분이 마귀에게 잡혀 있다면 절대 행복할 수 없습니다. 霊的な状態がその悪魔に掴められている、囚われている状態であれば幸せになりません。 그 결과로 찾은 게 마약인데 その結果として見つけたのが麻薬ですね。 그 결과로 손에 든 게 주사기인데 その結果で、その状態の結果で手に握っていることは注射器なんですね。 우리는 그 손에 주사기만 놓으라고 한단 말이에요. 私たちはその注射器とかその薬とかを下ろしなさいというだけなんです。 그럼 마약 안 하니까. すると麻薬しないから。 그러나 그 사람의 근원적인 상태는 똑같단 말입니다. しかし、その人の根本の状態は、同じかもしれません。
이 상태를 변화시켜서 해방시키는 걸 보고 영적 치유라고 합니다. この状態を変えて、その状態から解放させることを私は霊的な癒しと言います。 그래서 진짜 나를 찾고 오늘을 살아가는 걸 보고 정신치유라고 합니다. 本当の自分心を見つけて、今日一日を過ごすということを霊的な癒しと言います。 이제는 마약을 경험한 내가 변화되어서 살아야 될 이유를 찾는 걸 보고 미래치유라고 합니다. 今はその薬物から解放されて、私が生きる理由を見つけ出して、未来が見えるということが未来の癒しだと言います。 그래서 저희는 이 메시지로 근원을 치유하고 私はちょっとそのメッセージで根本を癒して、 그 사람에게 미션을 주는 것입니다. この人にミッションを渡しています。 그래서 중독자, 범죄자 아니다. 中毒者、犯罪者ではない。 나쁜 사람도 아니다. 悪い人間でもない。 이상한 사람도 아니다. おかしいものでもない。 미션을 가진 사람이다. ミッションを持っているものだ。 그렇게 메시지를 주고 そのようにメッセージをしています。 보세요. 모든 사람이 중독자죠. もう見てください。すべての人々が依存症の人なんですね。 근데 영적 문제가 있다는 걸 알게 됐어요. しかし、霊的な問題があると気づいたのです。 본인이 마약 문제 때문에 本人がその薬物の問題のことで、 그 영적 문제가 해결되는 답을 얻었어요. その霊的な問題が解決される、道が見えたんですね。 그럼 모든 사람을 살릴 수 있는 사람이기 する 때문에. と、すべての人々を自分のように生かすことができる人間になりますね。 근데 이 문제는 전 세계의 문제거든요. しかし、この問題は全世界の問題です。 당연히 전 세계를 살릴 수 있는 사람으로 되는 것입니다. なので、当然、全世界を生かすものに変わります。 중독 끊어가고 회복만 해가는 사람이 아니고 依存症から解放され、リハイブルを受けたものだけではなくて、 다른 사람을 살리고 세계를 이끄는 지도자가 되는 것이죠. 他の人を生かすもの、実は、世界を生かす指導者になれることなんです。 저는 이 대표님 볼 때마다 진짜 지도자시잖아요. 私は太陽に出会うたびに、いつも見てみると、あなたは指導者だと見えます。 과거에는 어두운 부분의 지도자였다면 過去はちょっと暗いところで指導者だったと思うけど、 이제는 사람을 살리시는 지도자잖아요. 今は明るく人間を生かす指導者になったんですね。 지금도 우리의 도움이 필요한 사람들이 많이 있거든요. 今もこのように私たちの助けが必要な方が多いです。 특히 일본은 남에게 잘 얘기하지 못하는 문화 아닙니까? 多分日本の社会では誰かに自分の内緒の話をすることは難しい文化だと聞いたのです。 그럴수록 더 고립되고 더 병은 심해가거든요. しかし、そのような、その文化であれば、自分、個人がだんだん孤立されてしまいますね。 그렇게 남에게 드러내지 못하고 숨기는 이유가 있습니다. そのように自分心を、内緒の部分を誰かに言うことも難しい、表すことが難しくなっている理由がありますよ。 국민성도 있겠지만 隠しているその文化は国民性も入っていると思います。 더 큰 이유는 もっと大きな理由は、 내가 이 얘기를 하면 저 사람이 나를 치유해 줄 수 있을까에 대한 확신이 없어서 그렇습니다. 私がこの内面の話をこの方にすると、この方が私を生かしてくれることができるだろうかという、疑いがあるからです。 근데 저와 여러분이 이 근원적 치유를 받아서 현장에 있다면 사람들은 우리에게 묻게 되는 거거든요. しかし私たちが根本が変わって、根本が癒されていると、そういう人間、そういう人となっていると、他の人が助けのために話をすると、私が言えることがあることなんですね。 그래서 이 일들이 지역에서 확산돼 가가지고 そのことが地域のところにも拡散されて入っていくと、 한국에서 이제 뮤지컬로 전 지역에 영향을 주는 것처럼 韓国の場合、私の場合はミュージカルまで、作られて、全国の公演をして、全国の地域にも影響を及ぼしているように、 이 오카야마에서도 그렇게 계속 이 회복하고 살아나는 일들이 확산됐으면 하는 게 제 마음입니다. 岡山でもそのような働きによって回復をして、そのようなコンテンツも作られて、その一人一人が世界を生かすその証人となって、岡山地域にも拡散されることが私も願っていることだし、希望なんです。 그래서 우리 회복자들이 와서 서로 놀면서 교류도 하고. で、なので、うちの施設にいるその回復者たちにも、岡山誰かに一緒に来て遊んだりすることもいいし。
이 다르크의 내용도 우리가 듣기도 하고 私たちもダルクのそのプログラムだからメッセージも聞きたいし、 여러분들도 기회 된다면 우리한테 놀러 오시기도 하고 機会があれば、うちの韓国の施設にも共に訪問して遊ぶこともできるし、 우리 메시지를 듣기도 하고 うちのメッセージも聞くこともできるし、 그러면서 와 있는 한 사람 한 사람이 실제 변화되고 치유돼 간다면 얼마나 기쁘겠습니까? そういうこう交流をしながら、一人の人間が根本が変わる、その結果が出て、とってもいいことなんですね。 제가 이 전달드리고 싶은 메시지를 가능만 하다면 24시간 동안 할 수도 있거든요. 可能であれば、私が今までずっと長い時間働くしてきたので、そのメッセージをしようとするともう何時間もできるものです。 3일 내내 밥도 안 먹고 할 수 있거든요. 3日間ご飯を食べずに伝えることもできます。 그러나 오늘 제한된 시간 안에 이런 시간 주신 것만 해도 감사하고 しかし、この短い時間、その制限がある時間ですけれども、こういう赤チェアをすることができる時間をくださったことだけでも感謝しています。 앞으로도 또 이런 만남이 지속적으로 생겼으면 하는 마음이 있습니다. これからもこういう交流が持続できればいいなと私は思っています。 예, 하여튼 시간 주셔서 감사하고 この時間与えてくださって感謝します。 부디 저희가 잘한다 잘났다가 아니고 決して私が上手にやってるかどうか、そういう話をしていることではありません。 진짜 도움이 필요한 곳에 적절한 도움이 확산돼 가는 제대로 된 치유가 일어나는 시작이 우리의 만남을 통해 일어났으면 합니다. だからこういう働きの中で根本的な癒しとか、正しい癒しの方法とかが私の体につける、そういうスタートになればいいと私は思います。 앞으로 일어날 일 기대하면서 오늘 모임 마치도록 하겠습니다. これからのいい明日、その未来を期待をしながら今日の集まりは終えたいと思います。 감사합니다. ありがとうございます。